余りの太い本柱、その前後には2本ずつ機械のそれ柱4本を添えた総欅作りの柱です。ご自宅の方はあれなんですか、やっぱりあの局の近くなんですか。私ですか、はい、あの前にここに住んでいて、はい、あの馴染みがあって、はい、すごく好きな場所ではあるんですけど、はい、今は三郷の、はい、ああそうなんですか、はいはい知ってます、はい、はい、あの本当に千葉寄りというか、はい、東京寄りというか、はいはい、はい、ああそうなんですか、あそうなんですか、武蔵野線で住んでたので、はいはい、懐かしくてやってます。あそうですか、じゃあ武蔵野線で南浦和浦和で、まさにそうですね、はいはい、そうですか。中町側では毎月7日と22日。でもあそこら辺はあのレイクタウンのあたりはもうすごいんでしょ今は。なんかこう、そうですね、あのやっぱり人が集まるような形で。広くて何もなかったので、はい、新しいのができてますよね。新三郷のコストコと、はい、ザラポートと、はい、イケアができて、はい、そしてはレイクタウンがバーッとできて、あそうなんですか、はい、結構こう郊外型の施設がいろいろ建っていて、はい、あそうですか。よくあのレイクタウン、レイクタウンっていうね、ね、すごい広いみたいですね、うん、まあね、本当に自分一回最初の頃に行ったぐらいであれだったんですね、できた頃の、はい、もうその以下はもうお客さんのその話を聞くだけでレイクタウンで、うん、孫連れてその楽しく行きましてね、で結構施設がいろいろあって楽しいみたいですね。一日いても楽しいんだとか。そうです、すごい広いみたいで、こうなんか施設の端と端はバスで移動する。え、あ、そうなんですか。バスが、例えば森のエリアと川のエリアとかこう分かれてて、はいはい、なので多分お孫さんなんか来たら一日きっと。ああ、言ってました。お客さんも一日いてもまあ楽しめるって。あ、そこのでも施設をバスでですか。それぐらい広いんですって。でも最初はなかったんですよね。一番最初は。そのバスで移動するっていうのは、え、あれ確かね、あれ広いなと思いながら歩いて、うん、行ったような感じで覚えてます。まあ自分のおもろげな記憶ですけど、うん、はい、駐車場に車を置いてそれで歩いてっていう、うん、こんな感じでしたけどね。はい、はい、よろしくお願いします。